セルディク大公は現在王都を中心とした地域を掌握しています。それとラント領に進駐しているストラタ軍の動向ですが、今のところこのストラタ軍が大公と連携して軍を動かす様子はありません。ただもともとラント領近くにあったクリアス鉱脈が彼らの手で抑えられています。それだとウィンダル国内のクリアスの流通がいずれ滞る可能性がある。はい、事態が長期化した場合そのことも大きな問題となる可能性があります。そういえばストラタが我が国と同盟を締結したと聞いた。はい、大公とストラタが以前から深いつながりを持っていたようでして、おそらく反乱に協力するか傍観してもらう見返りに叔父はラントを差し出したんだ。すまないアスベ、君には酷な話だった。アスベルラント、ここから先は重要な話になる。君たちは遠慮してもらいたい。お待ちください。どうか私も殿下の王都を取り戻す戦いに参加させていただけませんか。どうかお願いいたします。私は何としても殿下のお力になりたいのです。デール、僕からも頼むよ。僕はアスベルを頼りにしているんだ。わかりました。殿下がそうおっしゃるのであれば。ありがとう、デール。それでは作戦についてご説明いたします。王都までは一本道ですが、問題はウォールブリッジです。大公側も我が方を警戒しているのか、かなりの兵をウォールブリッジに置いています。正面からの力攻めはあまり上策とは言えないだろうね。正面から行くのが嫌なら中に潜り込んじゃえば。さっきは通らなかったけど、あの遺跡の中には真上の砦に行ける装置もあるよ。そうだったのか。なるほど、先に誰かがウォールブリッジに潜入して扉を開けるんだ。そんなことが可能なのですか。それができるなら我々にとって大きな功名となりますが。どうかその役目を私にお命じください。必ずや任務を成功させお役に立ってみせます。パスカル、装置の操作を頼めるか。もちろん。では僕も一緒に行くよ。僕は自分の手でこの戦いを遂行し勝ちたいんだ。亡くなった父上のためにも。殿下。よし、そうと決まったら早速指揮官を集めて具体的な作戦を協議しよう。はっ。出撃は明日の朝か。慌ただしい話だな。アスベル、すまない。僕は君に無理を強いているのではないだろうか。騎士団がお仕方に着いたということは君の知り合いだって向こうにいるかもしれないのに。共に戦うと約束した時から覚悟はとっくにできている。気にしないでくれ。俺はリチャードの剣だ。存分に使ってくれればいい。ありがとう、アスベル。君だけに打ち明けるけれど、本当は僕は戦争などしたくない。それでも僕はこの道を選ばざるを得ないんだ。一日も早く戦いを終わらせて平和を取り戻そう。そのための手伝いなら俺はいくらでもする。ありがとう。明日の戦いは必ず勝とう、アスベル。あ、なぜだろう、リチャードから目が離せない。アスベルとリチャードが一緒にいるのを見ると不安になる。アスベルとリチャードは友達なんだから、リチャードが
アスベルに悪いことをするはずないのに、心配でたまらなくなる。勇敢なる兵士諸君、これより我々はリチャード殿下に付き従い王都へ向かう。殿下、出撃のご合図をお願いいたします。これはウィンドル王国を我々の手に取り戻す正義のための戦いだ。兵士諸君の奮闘を期待する。剣と風の導きを、剣と風の導きを、全軍出撃。それでは僕たちも潜入任務を開始しよう。殿下のことをくれぐれも頼むぞ、アスベルラント。かしこまりました。まずはあの遺跡に戻ろう。そこから上の砦を目指すんだ。小瓶に手紙か。子供かな。わかるのか。外界への川があるとはいえ、ここはグレール湖だよ。他国へ届くとは考えにくい。なるほど。で、それがわからなかった俺も子供ってことか。すまない、そういう意味ではなかったのだけれど、結果的にそうなってしまったかな。なんだよそれ。ねえ、あのアスベル、どうした、ソフィー。リチャードに何か。う
れて。パスカル、何をするんだ。俺たちが向かう遺跡の入り口はどこにあったかな。この道をずっと東に行ったところだよ。ソフィーの幻を見た遺跡だね。確かウォールブリッジの手前、その右手の茂みに入り口があったと記憶しているよ。さすがリチャード、アスベルは忘れちゃダメだよ。別に忘れていたわけじゃ。さあアスベル、ふてくされていないで出発しよう。俺はふてくされてなんかない。リチャードは俺が守る。思い出すね、あの頃。他に敵はいないみたい。貴様らの事情など知らん。